こんにちは。レイムです。マリサです。秋の大型連休の初日、東北新幹線、やまびこ43号に乗り込んでみました。連休初日は、大変混雑する列車です。それでは、体験してみましょう。体験してみましょうって、指定席が取れなかっただけじゃないの。そうとも言う。これ全部やまびこ43号に乗るの。座れないどころか、乗り切れるのか。テレビ局も取材に来てるな。テンション上がってきたぞ。んなわけねえだろ。自由席、1号車から3号車に乗り切れなかった人に、他の車両に乗車するよう案内しているね。デッキで立っています。東京発車時点で、身動き取れんぞ。次の上の、大宮までは乗ってくるだろうな。はい。大宮に到着です。上野では連絡が入っていたのか乗車はほぼなかったよ。ここ、大宮ではさらに押し込もうとしているぞ。上りのマックス時306号も乗車率高そうだな。結局、大宮からは、2号車への乗車はできなかったよ。仙台を出ました。いきなり仙台か。飛ばしすぎだろ。せめて、仙台の乗降シーンくらいは取れよ。混みすぎで動くことができなかったの。郡山、福島でもほとんど動きがなかったしいいじゃない。仙台では大半の乗客が降車したよ。乗車も結構あったが降車の日ではない。この日は、仙台を出た時点で大体座って仙台より先、降車する一方、さっきの喧騒が嘘のようだぞ。大型連休初日の博多行き新幹線だと、新大阪で乗客が入れ替わっても座れないことがあったぞ。一ノ関発車後。ただいま、新花巻停車中。次の終点盛岡までは、どれくらいの乗客がいるのかな。3列席も余裕で座れる。窓際に座って充電もしちゃおう。E5系は、窓際だけコンセントがあります。本日は盛岡、いや仙台からでも早手の空席がありそうだな。やっと盛岡12時7分到着。結論を言うと、仙台で立ち客以上に降車。空いた席くらいは乗車。あとは、降りる一方でした。何か、嵐ファンがたくさん乗っていたぞ。この乗車機はウプ主の感想です。大型連休、帰省ラッシュの参考にしないようお願いいたします。